要は炒り豆腐ですね。使用する食材は、豆腐半丁、そして、人参が1/2本、あとは長ネギ1本、九条ネギ使ってますね。あとは卵1個に、干し椎茸も1個使用してます。で、鶏肉は胸肉のミンチを 200g 使用しています。干し椎茸を水で戻します。ネギですけど、ネギは斜めに切っていきたいと思います。こんな感じですね。さっきネギ1本って言っちゃったんですけど、1/2本ぐらいでちょうどいいですね。これぐらいでちょうどいいと思います。人参は千切りにしたいので、まずちょっとね、気をつけてください。こんな感じで人参を千切りにしていきます。これちょっと太いですか。人参は以上です。野菜はあとは干し椎茸ですね。干し椎茸を、あとはまたこれ千切りに。椎茸が安くなったら、あとは自分でね、あと5日間ぐらいちゃんと天日干しして、干し椎茸作ってます。ちょっと恥ずかしいんですけど、こんな感じで干し椎茸を作ってたりしてます。はい、こういうのをストックしてれば長持ちするので結構重宝してますね。じゃあ、炒めていきたいと思います。フッ素コートのフライパンを私使ってるので、あまり強火にはしないようにしてますね。じゃあまず鶏肉を、ね、炒めていきたいと思います。ひき肉は最初からこう炒めないとぐちゃぐちゃやらないので、焼き目がつくまでね、このままでキープしています。ちょっと早かったね。すみません。ちょっと緊張するんですね。これ一人で作ってるんですけど、かなり緊張しますね。他のメンバーにね、これって言って、自分がやってないのもあれなんで、自分の好きなことって言ったらやっぱり好きなことって考えた時にやっぱり音楽以外何かなと。料理かな。今回3作連続で、リリースしましたけど、毎週、何かしらバンドも入ってて、レコーディングも入ってて、練習もしてみたいな状態、ライブもあってっていうような状態だったんですけど、よく考えてみたらその2ヶ月間ね、音楽と、料理しかしないといったことに気づいて、いい感じで肉がね固まってきたら、こうやって潰して日常にしていきたいと思いますね。で、塩をですね、少々炒まってきたら、次人参入れます。人参を炒めていきます。人参もね、ある程度炒まってきたら、今度この干し椎茸、さっき言った干し椎茸をちょっと入れます。入れて、炒めていきます。で、ここまで来たら、豆腐を入れていきたいんですが、ぐちゃーってやっちゃってます。で、気になる方もいると思うので、そこは別に手でぐちゃってやらないで、このフライパン返しでね、ぐちゃぐちゃにしてもらえればいいと思います。で、調味料は至って簡単で、醤油とお酒、あとお砂糖ですね、しか入れないです。お酒が大さじ 1.5、醤油もこのちょっと減塩のやつですけど、これも 1.5。
で最後砂糖できび砂糖を使ってるので、ちょっと茶色いんですけど、砂糖をこれも小さじ2ぐらいですかね、入れてます。これで味付けていって、で最後にネギを入れていくと、彩りですねが良くなっていきます。で、ちょっと真ん中に円を描いてもらって、そこに最後卵を加えると。そうするとだんだん美味しくなっていくんですね。いい豆腐ができると。でもうこれで完成ですね。はい、完成でございます。完成ですね。で、美味しいです。とても美味しいと思います。私結構いり豆腐作っていて、味としてはちょっと親子丼に近い形です。味はちょっと親子丼的な感じで、ちゃんと人参、ネギ、あと鶏ひき肉の胸肉なので、かなりヘルシーな料理に進んでるんじゃないかなと思います。ぜひ試してください。ありがとうございました。はい。